昔々大きくてふわふわな雲がたくさんいる空にポピーという名前の小さな雲がいましたポピーは小さくてしばしば他の大きな雲に見落とされていると感じていました大きな雲たちは巨大な形を作り地上に涼しい影を落とすことができましたがポピーにはそんなことができませんでしたある日雲たちが集まって会議を開いていると 彼らはるか下の乾いた土地に気づきましたその土地では植物がしおれていました大きなクモたちは助けようとしましたが大きすぎて重く乾いた土地に届くことができませんでしたポピーはその様子を見て全力を振り絞り地上近くまでふわふわと降りていきましたそして自分の雨粒を少しずつ絞り出して 乾いた大地に優しく降り注ぎました植物たちは水を吸い込みやがて再び背を伸ばして緑色に輝き始めました大きな雲たちはポピーの小さな努力が大地に命をもたらしたことに驚きましたその日からポピーはどんなに小さな雲でも大きな違いを生むことができると気づきました そして、世界が優しい雨を必要とするとき、ポピーはいつもそこにいて、地上のすべての人々に喜びの雫を降らせました。